どうもこんにちは、飯田光大です。骨折しました。自分の動画見てる人とか、あとはもう自分の周りの人とかは結構もう自分イコール怪我みたいなイメージになっちゃってるかもしれないですけど、本当怪我多くて、これまで手術はしたことなかったんですけど、人生で初めて手術して、その人生初手術がバングラデシュっていう、そのだいぶ独特やと思うんですけど、バングラデシュ手術した日本人って何人いるんかなみたいな、多分数えれるくらいしかおらんと思うんですけど、自分もある程度調子良かった中で、でチームも順位的にもそんな悪くなかったですし、ただまあそこで怪我してから、まあ、なんかちょっと変な手のつき方したんですよね。それで骨折しちゃって、もうなんか痛すぎるから寝れないとか、もうそんな感じではあったんですけど、チームにはもう怪我して2人もクビになってるんですね。で、まあ、基本的にこういうアジアとかって怪我したり、まあ、パフォーマンスがあんま良くないとかで首切られることとか、まあ、自分もインドネシアでプレーした時怪我で首切られてますし、チームでは、まあ、元キルギスの代表の選手とかウズベキスタンの選手とかも切られてるんで、まあ、その切られ方も結構えぐくて、もう話したいことたくさんあるんですけど、本当に。けどまあちょっとまあこれはまた今度というか、まあ、リーグ終わったタイミングとかで話そうと思うんですけど、でもまあ今回に限ってはチームが医療費とかもすぐ出してやるよって感じだったんで、ただその怪我した時は手やからできるやろみたいな、もう試合には出す方向でチームを考えてて、基本的にその上のボスの指示なんですけど、出す方向で考えてたんで、軽くなんかちょっとした固定するもので軽く固定して1週間ぐらい耐えてたんですけど、めっちゃ痛いし寝れんし、他の病院行っていろいろ相談した結果やっぱ手術って感じになったんですけど、あとは自分今チームの寮に住んでるんで、洗濯とかあとはまあ料理とかも全部チームがやってくれるんで、そこはすごく助かってます。だから本当左手今使えないんで、生活の部分で結構難しいところはあるんですけど、そういうサポートとかもあるんで、ある意味その今チームの寮に住んでてよかったなっていうところあります。でも今はまあランニング、少なからずランニングできたり、本当軽くですけどボール蹴ったりとかはできるんで、その分体力落ちきらないところまでは維持できるんかなっていうので、まあプラスに捉えております。ちょうど自分がこんな感じっていうのを話したんで、まあ、とりあえず唐突ですけどちょっとカフェ行ってこうと思います。このバングラデシュ、経済成長がすごく著しく上がってるらしくて、かつてアジア最貧国とか言われてたらしいんですけど、今はもう発展途上国にも入ってて、もうこんな感じでずっとなんかこういう建物とか結構作ってます。いっぱい結構チームに寄ったりすると思うんですけど、他の選手の話とか聞いてると、まあ、住んでるエリアに何もなかったり、まあ、契約条件があんまり良くなかったりとか、そういう話は聞いたりはするんですけど、まあ、自分ありがたいことに契約条件もそこそこ良くて、で住んでるエリアも、まあ、この、まあ、ボシュンダラとこいるんですけど、ここも新しいところで、まだ多分 4,5 年くらいの新しいところなんですよね。で綺麗ですし、物乞いとかそういうのもあんまりなくて、バングラデシュ人口密度世界1位っての聞いてたんで、外出るのとかも毎日嫌になるんかなとか思ったんですけど、結構静かですし、でまだ綺麗な方なんで、近くにもモールが、大きいモールがあったり、なんかそういう意味でも、なんか気持ちの、心の余裕的にも、なんか今すごいバングラデシュ住みやすいと思えてる一つの、あれなんかなとは思うんですけど、まあさっき言ったように、その、4、5年ぐらいで新しい街ができてたりとかで、まあ少しずつ住みやすくなってるのがバングラデシュやと思うんで、まあ、これからどんどん上がっていく一方っていうか、活性化していく一方なんじゃないかなと思います。はい店員さん多いなFacebook 聞かれました基本的に午後は、まあ、バングラデシュいろんなカフェがあるので、まあ、カフェ来てゆっくりしてます。横で野良犬のワンちゃんが寝てます。で Facebook が主流なんで、まあ、さっきの人 Facebook 聞いてきたんですけど、なんかまあ結構たまに怪しくなるぐらいフレンドリーな人とかいるんで、まあ、普通に結構話しかけてきてくれたり、まあ、すごい優しい人も多いんですけど、その連絡交換して知らん人から毎日ハーイみたいなメッセージ来るみたいな、
で、入ってくるから入って返して、それ以上のやり取りないみたいな、なんなんやろみたいなことあったんですけど、まあそれぐらいバングラの人はフレンドリーです。これから帰ろうと思います。今回の動画も最後まで見ていただいてありがとうございました。はい、怪我直して、また頑張ります。